アンパンチャヤアンパンチャヤそれだうまこれはやばいうまハローニーハオーソロパイソロパイジャパンタカですナマソヨショーイエーイハリギニキタプラダーディアンパンチャヤアンパンチャヤ初めて来るアンパンって言ってもめちゃめちゃ広いんでそうねそうアンパンジャヤのこのどっかなんですよここはどっかのこの何ラッチャシーフードラッチャシーフードかななんかフードコートすごいずらーっと、ね、人がいっぱいすごいねてか夜0時過ぎてるのにまだまだ明るいマレーシア今日もね、はい、美味しいフード食べに行ってみますいや、めちゃめちゃうまそうなの見つけたから。あれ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 。これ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 。おお、さすが。これ。何何でも。ケッパー、アイアン、マドゥ。ケッパー、アイアン、マドゥ。めちゃめちゃうまそう。これですよ。今日はこれの日だ。こんな感じ。今これの口になった。じゃあこれ何個？なんだ。じゃあなんだ。通常。通常。通常。マカン。マカン、マカンシニ。マカンシニ。マカンシニはここで食べますって言いました。そう、Eat here, eat here ということで。ショウちゃんのおかげでね、あのマレー語もちょっとずつ覚えてきたけど。今日はショウちゃんに従う感じで。あれ？あれ何？あれ頼もう。え、何？マカン、アズ、パパ、パパがいる。あー、トムヤン。トムヤン。ペダステキ？あ、オッケーオッケーオッケー。はい、2、3、2。オッケー、行きましょう。はい。はい。チョメール、チョメール。サワディーカー。サワディーカー。あー、仕事終わり。お疲れしましょう。なんで？ソンタンパパヤーポッパ。ソンタン。ソンタン。ソンタン。アパカーソンタン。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 何これ？これ？ソンタンパパヤ。ソンタンパパヤ。ソンタンパパヤ。パパヤ。イニペダス。ペダス。ペダス。ちょっとゴキブリ。ちょっと。あ、おった。お前。言ったやん。これがショウちゃんです。あたかだかゴキブリにビビりすぎや気持ち悪いなんだろネズミモールでえちょわーもうやべえよマジでなんかめっちゃ汗かいてる一気に汗かいたおい来ましたこれやばいねこれ辛いのかなこれいやそんなことないでしょとりあえず食べてみましょう、はい、しとちゃんから行くもちろん、okay、もちろんショウちゃんからいきます。いただきます。いつも通りです。じゃあ、ちょまずつけて。絶対辛いと思うんだけど、どうなんだろうね。いただきまーす。どうですか？辛っ。言ったのに。うん。僕は分かってたよ。あ、でもうまいな、これ。サイズアップ。うまっ。うまい？うん、やば。じゃあ、僕も。僕はね、分かってたから、そのままいきます。うん。サイズアップ。めっちゃうまいね。これ止まらん。いやうまっこれこれやばいなうんやばいよくラマダンバザールとかにこれ売ってたっすねうん、うん、これはやばいうまいなうんあ白米が食べたいセットアップ優しいねマレーシア人やっぱり、うん会話が進まんうますぎてこれはうますぎて何も喋られへんうますぎるからお来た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 来ましたおおすごい見てこれやばないやばくねこれうんやばい、どういう感じになってんだろうまあまあちょっと開けてみてあ、でも中は普通のナシゴレン。ナシゴレン。いきます。よいしょ。あ、ん？
これはですね、うん、デブ量産機ですね。いただきます。うん、あ、うまいね、これ。うまいっしょ、うまいっしょ、うんうんうん、あ、うまっ。やっぱね、時代はね、やっぱナシゴレンなのかもしれない。これデブ量産機ですね。デブ量産機。今翔ちゃんがね、持ってきてくれ、これな、まあ、要はトムヤン。トムヤンだね。いや、さっきこれ取りに行ったじゃないですか、うん、店員さんに、あなた学生ですかって聞かれたっす。僕もよく聞かれるよ。嘘、めちゃめちゃ聞かれる。え、嘘、まあ、ブラパン村はティガーブロサトゥ、ティガーブロドゥアで、学生、うん、え、学生見、見える。あ、うまそう、うまそう。いきます。どうすか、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 うん、うまっ、いいわ。お、マジ。僕はじゃあエビにしようかな。やっぱトムヤンはね、このスープとね、マジでざっくりいくのがね、マジ食べやすい、いいからね。あー、酸っぱみとこのコクがたまらんな。いや、食いやすいでしょ。めちゃ食べやすい、臭もないですね。トムヤム初めての人も食べれる味だと思う、うん、トムヤムは結構ものによってはね、すごいその酸味が強いのがあったりするから、あと辛かったりとかね、うん、これ全然いける。これはめちゃうまい。覚えづらいから、ナシゴレンスペシャルでいいやんなって。あ、これ、うん、あーね、うん、ちょっとじゃあナシゴレンスペシャル一口もらっていいですか。よし、じゃあ、うん、ナシゴレンスペシャルいただきます。うん、やばいよこれ。多分自分これからナシゴレン頼むとき全部卵で包んでもらうかもしらんわ。ああ、幸せ。いや、幸せですよ。あ、最高ですか。もうね、マレーシア来てから毎日幸せだね。いや、マジで思う、うん、マレーシアは最高っすよ。じゃあ日本幸せじゃないのって言うと語弊が生まれるから言うけど、別に日本も楽しいんだけど、うん、住み心地だな。住み心地はすごい、マレーシアは、うん、ほんまに、うん、と住み心地とご飯やね、とにかく住みやすくて、いろんな国のご飯が美味しい。これだな、マレーシア。本当にそう。あと人が優しい。間違いないです。どうすか、思わないですか。それはめちゃくちゃ思います。思いますよね。思います。そう、カメラマン日本に住んでるんですよ今。そうそう、カメラマンは今日本からね、あのマレーシアに旅行に来てくれてるんだけど、そう、遊びに来てくれてるお友達が今撮ってくれてるっていう現状で。そうそうそう、ね、日本にずっと住んでて、東京っすよね。東京です。やっぱマレーシア来てやっぱいいな、住みたいなって思います。めちゃくちゃ思います。そこ、それそれそれ、カモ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 待ってるよ。早く行きます。ちょんまげジャパンへようこそ。またチャンネル登録してくれてます。なーに、 YouTube OK OK、 Thank you。あ、イエス、おー、取り任せ、取り任せ。マレーシア人がみんな優しい。しい、セムはオラン、マレーシアさんがバイ。はい、完食。イエーイ。ね、アンパンジャヤ、初めて来たけど、なんかすごい雰囲気もめちゃくちゃいいし、で周りにもね、いろんな店あるんですよ、うん、なので、ま、アンパンってめっちゃ広いから、ちょっとアンパン制覇これからしますんで、なんかもういろんなとこ制覇しないといけない。手がまだ舌が痛い。いや、そうそうそう、マジで。でも頑張って食べた。食べた、頑張りました。これは俺が一人で食った、ほぼ。アンパンではね、はい、最高でした、はい、それではまたねー。チャンネル登録よろしく。